はい、じゃあね、ブラボーチョークっていうのがありますね。名前はふざけてんだけど結構ガチで使える技なんで、この角度にしようかな。何をするかっていうと、簡単に言うと相手のこれを使って、まあ、締めると、ね、チョークするやつ。とりあえずやってみます。はい、サイド取ってました、ね、まずやることはこの相手の道着をめくる、めくる。で、これこう結構埋まってる、最初のうちね、こう帯に入ってるんで結構ね、埋まってんだ、ね、当たり前だけど、まあ、埋まってんだ。で、埋まってて、ここが短いとやりにくいんで、これをビロンビロンにしたい。これ何回時間かけてもいいんで、試合に残り時間が少なかったらだけど、試合時間があったらここビロンビロンにしたい、ね、そしたらこれをこっちも今左手に渡しました、右手から。そしたらここでニーベリ引く、これも結構強烈、あ、きついね、これ使ってるんです。結構強烈な押さえ込みがある。そしてこっちの手に今度渡します、頭の後ろで。これもこの緩いとほら暴れるスペースができるんで、タイトに持ちます。タイトっていうのはここ持つよりここ持った方がいい、スペースを殺すことで、これぐらい、これが動けない、これだとほら動けちゃう。で、来なかったら引っ張りつつ入れれば、これタイプ。そしたら大体相手このままだと、うわ苦しいぜってなってくるんで、僕の方に向いてきます。そうそうそう、そしたらチャンス。そしたらここにくぼみができてる、見えた、ね、そこを左手で掴んで、ね、首絞めつつ掴んで、で一気に体重かける、ね、すごい音がしたけど、ね、もう一回いくと、まあこれ今はたけてたんだけど、ね、はたけてたんだけど、まあ道着入ったとしますね。サイドを取っためくるね、まあ生地もこんぐらいで多分なんかしてると思う。そしたらこっち通す、ね、でこれを左手に渡します。そしたらここでマットつく理由は、これつかないと起き上がる結構大変なの、相当狂ったぐらい体幹がないとダメなんで、マットつくとこうやって立てる。そしたらここに渡す、ね、そうすると大体相手起きてきます。そうそうそう、膝押し起きてるんで、そしたらフッフッフってなって、このくぼみのところが持ちやすいんで、左手でグリップする。なおかつこの左手の前腕で相手の首を押す。で、これでも決まるっちゃ決まるんだけど、伸びた方が決まるね、きついね。で、じゃあここからアドバンスをいくんだけど、これで決まればいいんだけど、相手も分かるけど、この手でこう、そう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 、手の、こういう感じかな、そうそうそう、こうやって首、これされないように、こっちを置いていくかな、こうか、はい、こんな感じで置いていくの。そうすると、まあ当然ながら締めれない。そしたら、この袖持って、袖持てたら持つし、持てなかったら手首持って、こう伸ばす。そして腹で抱えて、こうやると。カタカタになってる。ね。まあ、ここまでいったとします。ね、そして締めようとしたら、首のところ、そうそう、これ守る、うわ守られた、うわブラボチョークいけないわってなったら、まあ袖持てたら袖で引っ張れればいいし、ちょっとダメだなってなったら、手首ごと持ってきて転ばす。そこ腹で潰して頭抱えて伸びれば肩固めみたいな、ね、例えばこれで相手がすっごいもうハートが強くてギブしなかったら、これちょっと俺の左手を見てほしいんだけど、このアチャ君のこの手首持ってワイパーする。ほら見える、これあつやばい、そう手が折れそうな、本当にこういう感じなのか、ここに手首引っ掛けてこうやるとワイパーバキバキバキ選ぶ、どういう本当にね、こんな感じでね、こうなってこうなって手本顔して、ね、伸ばして、これでもギブしないと、あと強いってなったらここでこうやれば、ね、もう一つ、今この襟をこう着て、ね、こう着たんだけど、ね、今度ね、でこれを右手を分かりにくいね、右手でこっち持ったんだけど、ね、この角度こうなって右手でこっち来ましたね、こっち、あじゃあ顔の、右側からこう来たのね、なんだけど今度はここまで一緒なんだけど、これで今度こっち側から今こっち来ました、こっち来たんだけど、こっち来ます、こっち来てここ持つ、でこう絞る、こういう手もある、これももちろん伸びた方が決まる。今ブラボーの時こうやったんだけど、こっち持ってきてここを2本の手で持ってこうハサミみたいに絞る、
OK かな。もう一回だけ。なんかこぼしたな。はい、サイドを取りました。サイド同義を脱がせます。ね、そうね。その左を動かせるか。そして、めくったらこっち渡す。こっちの手に渡す。そしたらマット手についてニーベリス。これである程度痛めつけていいんですよ。痛めつけるっていうか、ちょっとやっていい。で、例えばここで十字。話してそれで、それで、ブラボー先やって。そう、ここ行ったら輪っかがあれば十字取ってもいい。なんだけど、こっちでここに渡す。こういう感じ。そしたら相手が大体起き上がってくるんで、そしたらこの団子のところの道着を掴んで、首に当てて、これがブラボーです。で、これ行こうとしたら相手が感づいて、この手でディフェンスしてきたら、引っ張ってもいいし、ダメだったら手首を頑張ってめくって、これ伸ばしきらせる。そうすると肩固め状態ができてるんで、それを体で潰して、頭を持てば決まります。そしてこれで、相手がハート強くて決まんなかったら、こっちの手で、埋まって見えにくいね。ワイパス。ワイパス。ないない。ということで、2人組でやってみましょう。2人組でやってみましょう。はい。YouTube、TikTok、Twitter、Facebook、Instagram、コメント欄で格闘技に関するご質問お待ちしております。